空港に、アプローチを続けてまいりましたが、伊丹空港、現在、上空に、大変大きな積乱雲が発生した関係で、ギリギリまで、粘って、アプローチを継続いたしましたが、私たちの燃料を勘案いたしまして、大変申し訳ございませんが、現在関西国際空港に向けまして、目的地を変更し、飛行中でございます。あと10分ほどで、関西国際空港の方に着陸をする予定でございます。皆様にはお急ぎのところ大変ご迷惑をおかけしますことを心よりお詫び申し上げます。その後の情報に関しましてはまた到着次第、皆様にお伝えいたします。皆様のご理解とご協力よろしくお願いいたします。